本日はこんな盛大なお出迎え、誠にありがとうございます。大変立派な船が出来上がりました。昨年の早い段階から設計や調整、すべていろいろな苦労はありましたけども、本日就航に当たれることを大変喜ばしく思います。皆様におかれましては、ぜひ素晴らしい船に乗って、外側だけでなく、中側にいろいろなそういう工夫をされて、皆様に喜んでいただけるようになっています。どうぞご乗船されて、お楽しみくださればと思います。また、瀬田町の皆様、乗船途中は、また何かとお世話になっていると思います。私たちの安全・安心な今回をサポートしていただくように、お願い申し上げまして、簡単ですが、私からのご挨拶とさせていただきます。本日はありがとうございました。田中船長様、ありがとうございました。以上をもちまして、新造船カランセ奥尻号の就航式を閉会いたします。関係者の皆様、ありがとうございました。僕らは OK なの？